おお、なんか沼地。お、いるじゃん、イワナ。いた。ヤマメか。その辺なんかぐるぐる回ってる。お、よっしょ。おお、釣れた。まあまあいいサイズだ。はい、ヤマメ釣れました。やったね。ちょっといいサイズかも。うまそう。とりあえず釣れてよかったです。ヒットルアーはメテオーラですね。